東寺宗です。今日はですね、山口県下関市の方に来ております。前回ね、ヌートリアがいた水路なんですけれども、まあね、またヌートリアがいたらちゃんと綺麗にね撮影したいんですけれども、前回ねちょっとあんまりよく映ってなかったんでですね、まあヌートリアのことは置いといて、今日はですねここの水路でガサガサをしたいと思います。結構ね、ここ真冬なんですけれども、今年が暖かいせいもあるのかもしれないですけれどもね、なんか亀がねたくさんいるんですよね。今日はね多分気温が5度ぐらいだと思います。ということでね、上田も履いてますし、水路の中に入ってねガサガサをねしてみたいと思います。よいしょ。それじゃあねガサガサしてみたいと思います。エビですね。エビは普通に取れるんだけど、魚いますね。ヨシノボリと、これはなんだ、何か今大きいエビみたいなのがいたんだけど、あ、入らない。沼エビばっかりですね。いましたね。クサガメです。こんぐらいのサイズですね。こんな感じです。臭くなるんで逃がしますね。ここにも草が見えます。メダカですね。メダカは一応キープしましょうかね。あ、見えた。クソ。とクソガメさんです。草ガメサイズ的にちょうどいいんだけどな、これ飼うには。でもね、いらない。草ガメばっかり。おいおい、カメさんだらけですね。
メダカとタモロコとスジエビとあとヌマエビ、超大物がいます。ああクソやられた。逃げた。やりました。ボス捕まえました。やった。どのぐらいかな、40センチぐらいはありそうですね。ナマズです。50ありそうですね。結構あります。逃がしてあげましょうかね。よし、もう一匹いるんだよね。これよりちょっと一回り小さいやつ。ナマズでした。ありがとう。もう一匹いるんだね、どっかこの辺に。よっ、来た。あー、網に当たったんだけど逃げられた。ここも亀だらけですね。終わりました。意外とね、なんか期待してたんですけど、大してね釣れなかったですね。タモロコとメダカとスジエビ、あとね、超人のガサガサ史上最大のナマズが取れました。40から50くらいでしたね。で、ヌートリアなんですけどね、探したんですけどね、やっぱりなかったですね。この辺のね、近くに大きい川があるんですよ。小屋川っていう川があるんですけど、おそらくね、その小屋川のね、河川敷にね、住んでるんじゃないかと思うんですけどもね。ということで、今日はこれぐらいで帰ります。ご視聴ありがとうございました。